よしよしなんて締まりがないし、よしよしともでも誰もいなかった。変わってたんだよ。
ちらは飯田警察です。路上駐車は危険ですので、交通事故防止のご協力をよろしくお願いいたします。路上駐車の速やかな移動をよろしくお願いします。右側通行駐車は違反になりますので移動をお願いします。289の車、こちらは
申し訳ありません。ここ路中になっちゃいますので移動をお願いいたします。って言っても花火これで終わりです。